皆さんこんにちは。今回は SJ について、解説していこうかと思うんですけど、 SJ とは皆さん何ですか何ですかっていうのを知っておりますでしょうか。 SJ とはね、スーパージャンボ宝くじの略ですね。この集え戦いの祭典へと書いてあるこのイベントのことをね、 SJ っていうんですけど、勝利条件の確認からまずね、していこうかと思います。何をしたら勝ちなんでしょうかっていう話なんですけど、このね、あのウィニングラビットっちゅうね、あのウサギのモンスターが出てくるんですよね。でこのウサギをね倒すと、この変なトロフィー、ウィニングスターとか呼ばれるんだけど、なんか簡単に説明するためにウサギとかトロフィーっていうことにします。ウサギ勝ってトロフィー出るんで、そのトロフィーを守りきったら勝ちです。それが最速で勝つ方法っていう感じですね。でこの、 あのトロフィーにモブがいっぱい集まってくるんで、それそのモブからねトロフィーを守る、まあ簡単に言えばそのモブ狩りをずっとしているっていう感じですね、トロフィーが出たら。で、このトロフィーにね、そのキラーモンスターっていうのがね、来ることがあって、このキラーモンスターっていうのがやばくて、このモンスターにもダメージを与えることもできないんですよね。まあ、第1回では与えることができて倒した人とかもいたんですけど、もう倒すことも不可能で、でこいつの攻撃を一発でも食らうと死ぬんですよ。でトロフィーも例外ではなくて、そのトロフィーにも HP があるんで、トロフィーにこうキラーモンスターがね攻撃したらおしまいっていう感じですね。でもう一つの勝利条件ですね、最後まで生存したメンバーがいるチーム、だから最後まで生き残った人のチームが勝ちっていう感じですね。でどっちかですね、どっちか一番いいのは、まあウサギを勝ってトロフィーも持って最速で勝つ、それがまあ一番いいんですけど、でこのね SJ についてですね、この勝つための戦略を話していくんですけど、まあまあ、今回はその勝つための戦略を話すんですけど、これね速攻で負けるっていうのも実は手で、まあ、なんでかっていうとポイントがもらえるから、ポイントがもらえて、で確かランクも上がるんかな、で報酬ももらえるし、別に速攻で負けてもまあメリットがあるよと。まあ、こういうこと動画で言うとだんだんなんか負けてメリットがあるようになんなくなってくるかもしれないですけど、いやわかんない、そんなことないか今のところはないんですけどね。でそうだな、まあ、とりあえずね、本当そのさっき言ったウサギ勝ってトロフィーが出るっていうので、他のチームにねトロフィー守りきってもらって、速攻でね試合が終わってもらいたいみたいな人とかもね、まあいて、でまあ今回はね勝つ方法という感じで、でまずスキル編成について言おうかと思うんですけど、まずちょっとこれスキル編成から言った方がいいかもしんないんですけど、ちょっとその戦略、これから説明する戦略を説明してからじゃないと、スキル編成についてなんかいろいろ言っても意味わからんと思うんで、ちょっとスキル編成はちょっと後でまあ紹介しようかと思います。まず SJ ってまあこういうマップが表示されると思うんですけど、まあなんかスクワットジャンブルのマップがこの20層の残照の森っていうことで、まあこのマップでまあ、説明しようかと思うんですけど、ちょっと動画撮ったやつとかね、ちょっとね残ってはいるんですけど、ちょっと説明しにくいやつだったんで、ちょっとこのマップで、まあ、説明しようかと思います。まず
ウサギですね、ウィニングラビットってやつ、ウサギが出そうなあの各狩り場に人員を配置するのがいいと思ってます。まあちょっとあのこれから説明するのを、あの俺がいるギルド、あの青木月夫と白騎士団っていうギルドなんですけど、このギルドにね知識人らがいるんですけど、そういう知識人らと相談とかしないで、教えてもらったりとかしないで、もう自分の考えでこれ話すんで、なんか、まあ、思うところがあったら、コメントしてもらって大丈夫です。もう、異論は認めます、今回は全然。今回はっていうか、いつも認めるけどさ、認めてんのかな、わからんけど。まずその、ウサギが出そうな各狩り場に人員を配置とは言ったんですけど、なんか、その、何回も、SJ やってるうちにですね、そうなんとなく、まあ、どのあたりでウサギが湧くのかなって、なんかここら辺かなとか、ここら辺かなとか、なんかね、分かってくるんですよね。で、どのあたりでウサギが湧くかって分かってれば、その、パーティーメンバーね、各、それぞれの狩り場に配置して、で、最速でウサギの方にね、向かって行ってもらうっていうのが可能なんで、でウサギね一発でも攻撃確か与えればもうトロフィーになっちゃうんで、いかにね早くねウサギの元に迎えるかっていうのが勝負ですね。でまあ最初にねその、まあ、ウサギ出る前に最初になんかプレイヤーにデバフかかりますよとか、次にキラーモンスターが一体出ますよ、その次にウサギ出ますよっていうなんか説明がね出るんですよね。で、キラーモンスターが出たら一人がタゲを取りに行ってほしいんですよね。キラーモンスター1体につき1人、なんでかっていうと、まあ、最初に言ったと思うんですけど、キラーモンスターにトロフィーを攻撃されると一撃でトロフィーが破壊されてしまうんですよね。だからタゲを取って逃げるっていうのをやってほしいです。ただし一撃でも食らうとその死んでしまうんですよね。キラーモンスターの攻撃を食らうと死んでしまうので、キラーモンスターの攻撃を避けつつタゲを取る、タゲを取るにはまあタゲスキル、あこれキラーモンスターってこの黒いやつね、黒いマーク、これがマップに表示されるんですけど、そいつのねタゲを取りながら逃げ回るっていうのが俺はいいと思っていて、まあタゲスキル当然まあこういうやつとか、まあ、なるべくねモーションが短めのやつがいいですね。ただあとねちょっと注意したいのがね、全体攻撃とか打つとまあなんか他のモンスターもヘイトを奪っちゃうんで、ちょっとねいろいろまあめんどくさいことになったりするんで、まあなるべく単体攻撃がまあいいのかなとは思うんですけど、そのタゲスキルって言っても例えば初期装備バーストキリトとかあると思うんですけど、こういうのね敵のヘイトを集めやすい、かつバーストスキルなんで、でバーストで無敵時間稼ぎながらまあ、逃げ回ったりとかもできるんで、まあ、裏セットとかにまあこういうのもね、いやまあ入れてもいいかもしれないですけど、まあ、基本的には単体攻撃で、タゲスキル打って、まあ、逃げ回るのがいいですね。で、ウサギ出たら、まあ、速攻で狩るのがいいと思ってて、で、まあ、ウサギが狩れたら、まあ、そうだな、1人2人、まあ、多くて3人ぐらいトロフィー、まあ、例えばこういうところにウサギが出てそこでトロフィーになりました。そしたら、まあ、1人2人狩りに行って、まあ、足りないと思ったら3人、いや基本2人ぐらいかな、1人か2人ぐらい、まあ、向かってって、でなんでかっていうとそのキラーモンスターがまた何回か出てくるんですよね。まあ、最初にウサギ勝ってトロフィーにしたら次出るのはまあ1体ぐらいでまあ終わるのかなって、1体2体出るのかな、多分1体、うん、最初の1体と次のもう1体でまでだと思うんですよ。最速で終わらせるならですけど、でやっぱそのトロフィー守るのに人員を割きすぎると、そのキラーモンスターのタゲ取り人員が減ってしまうんで、まあ、それ以外のそのパーティーメンバー、そのトロフィー守りに向かった人以外のメンバーは、まあ、そのキラーモンスターがまた出現した時のために、その各狩り場に
なるべくこう散らばって待っているのがいいと俺は思います。キラーモンスターが来たらすぐターゲを取りに行くと。で、もしウサギ狩れなかったら、まあ、他のチームがあのトロフィーを、取っていくと思う、トロフィー立てに行くと思うんですけど、そういう場合はその逆にキラーモンスターを敵のトロフィーの方に持っていく。例えばトロフィーがここら辺でキラーモンスターがここら辺だとしたら、まあ、自分でここら辺向かっていって、ここにいるキラーモンスターのターゲを取ってこっちのトロフィーの方に向かっていくと。で、まあ、キラーモンスターをあの敵チームの、まあ、トロフィーの目の前まで持っていって、でトロフィーぶっ壊してもらうと。で、他のパーティーもね、その、まあ、タゲを取りに来ることもあるんで、そういう場合はね、そのタゲの取り合いっていうのが起こって、であんまりそのうまくタゲ取れないと、なんかそのキラーモンスターがなんか動かずにその場でね、まあ、例えばここにいたらずっとこのままとどまってしまうんで、でその場でずっととどまってるだけっていう場合になってしまうと、本当にうまいパテ、強いパテ相手だと、ちょっとね、最初にもうウサギ取られたらもうほぼほぼ終わりだと思っていいですね。もう試合がウサギ取られた時点でもう負け確だって思っていいですね。相手が本当にターゲ取るのがうまいなら、こっちのがターゲ取るのがうまくて、うまくキラーモンスター持ってきればいいですけど、基本的にはまあタゲの取り合いでなんかうまく持っていけなくて、ちょっと、まあ、詰むのかなと。で、まあ、その最初にね、そのウサギ取られてトロフィーにされたらもうすぐに諦めて勝ちを譲るっていうのも手なんですよね。もう速攻で終わってほしいから。なんかその一戦一戦があまりにも長いとちょっと周回効率が悪くなるんで、そうですね、もし勝ちにこだわらないなら、まあ、放置するのも手なのかなと。ただ勝つのが楽しくてやってる人はちょっとね、諦めずにキラーモンスターをね、敵チームのトロフィーの近くに、まあ、持っていくのがいいんじゃないかなと思います。でそのね、勝利条件2のね、逃げ回るってやつがね、そう、泥試合になった時に起こって、もうひたすらね、モブが追いかけてくるのをひたすら逃げ回るっていう感じになってって、最後までね、逃げ回って残ったらね、勝ちなんで、もう時間かかってもいいからとにかく勝って気持ちよくなりたいみたいな人はとにかく逃げ回るみたいな感じでいいんじゃないかなと。あんまりやられたくはないですけど、まあそれが勝ちたいならいいんじゃないかなと思います。で、そうですね、お待ちかねなのか知らんけど、スキル編成か、タゲ編成とか言いそうになっちゃった。スキル編成なんですけど、俺のスキル装備セット、これちょっと装備しておくか。これで説明しようかなと思います。まずね、回復に関してなんですけど、スキル編成画面をお見せする前にちょっとね、必要なことをね、言おうかと思います。状態異常でね、ゾンビ状態というのがございまして、そのね、ゾンビ状態になってしまうと、自分が回復する効果がすべてダメージに変わってしまうんですよね。あ、これ、ゾンビ、回復効果がダメージになる。あ、死の宣告、こちらは一撃で死んでしまうってやつで、これはキラーモンスターの特性なんで、まあ、これは、まあ、説明済みっていう感じで、まあ、気にしなくていいです。こっちはゾンビですね。回復効果がダメージになるってやつですね。このヘルプのバフデバフ状態条件からも、まあ、見ることができます。回復効果がダメージになる。でこれで結構疑問に思う人がいるんですけど、その回復効果、回復バフだけがダメージになるんじゃないかなって思う人いるんですけど、違くて、何もかも回復がダメージになります。すべて、何もかもっていうのは、例えばですけど、まあ、
これで回復ってここ打つじゃないですか。で出てくるやつ、まあ、例えばこういうやつ戦線維持とかね、自分の HP が 50% 以下の時3秒ごとに、いっぱい回復しますよみたいな、 5% 回復しますよとか、あとはまあこういうハイバトルヒーリング3秒ごとに HP 何パーセント回復みたいな、まあ、こういう自動回復のアビリティ効果も全部ダメージになってしまうんですよね。だからもうね、この回復の自動回復のアビリティをそもそも入れるかどうかっていう、まあ、問題になってきまして、まあ、それだけじゃなくて例えば、熟練度スキルの、まあ、片手直拳でいうとこの戦士の証ってやつ、モンスター討伐時に自身の HP を 2% 回復とかね、まあ、他にも、まあ、回復の熟練度スキルはあるんですけど、まあ、そういうのを、まあ、熟練度スキルの、まあ、オンオフっていうのができるんで、まあ、そういうので、まあ、オフにするっていうのもね手ですけど、まあ、俺はね、まあ、オンにしたままでやっています。まあ、なんでかっていうとね、まあ、ちょっとこれから説明するんですけど、あの自動回復アビを入れずに、あのゾンビ状態じゃない時に回復効果を使うっていうのを俺はやっています。どういうことかっていうと、まあ敵の攻撃あの食らうと、まあ、ゾンビ状態になるんですよね。あの後半っていうか、あのウサギで出たあたりはもうすでになんかそういう感じだった気がします。だから、そのゾンビ状態にはなるんですけど、ゾンビ状態も制限時間があるんで、そのゾンビ状態が終わってからなら、あの敵の攻撃を受ける前にね、回復効果が発動するスキルをね、打つことで回復できると。俺はね、こういうのを入れてるんですよね。あ、これじゃなくて、最近当たったのは、まあ、別の、やつ最近当たった別のやつの方がいいか、まあいいや、とりあえずちょっとこれでまあ説明します。このスキルをスイッチで使用し、命中時自身最大 HP の 10% 回復っていう追加効果がございまして、この異界の騎士アリスっていうのを俺はたまたま持ってるんで、これをモッドスキルに入れてます。あとは残土のモッドスキルで、まあ、スイッチで使用し命中時 HP を8000回復っていうのがあって、でこういうやつって、まあ、追加効果の特性なんですけど、全体攻撃で複数の、まあ、敵に当てると、当てた分だけ効果が発動するんで、これで、まあ、一気に、まあ、回復していくことも可能であるというところで、でまあ最近ねガチャ動画で出たやつ、こういうのがあるんですけど、あの俺これをこういうのを当てたんですけど、これスイッチを使用し命中時 HP を 15% 回復するというのがありまして、もしねそれを入れるとすでにこの 10% 回復するやつがあって、まあ、この2枠で 25% あ、じゃあ 15% 回復かで 10% と、まあ、ここにさっきのスキル入れて 15% 合わせて 25%、まあ、スイッチ打つだけで回復するんで、でしかも全体攻撃っていう感じで、まあ、その 25% っていうのが、まあ、値として近いのは、慈愛の光だっけ、瞳じゃない、慈愛の光のアスナかっていうのがあって、まあ、それが超回復しまくる片手再建のバーストスキルで、バースト発動時に回復が 30% 回復の効果だっけな、なんですけど、それに近いし、しかもあの全体攻撃っていう形になるので、まあ大きいのかなっていう感じで、まあ昨日当たったんでね、まあちょっとこの追走撃リーファとね入れ替えて使うのかなって思います。だからそのまあ基本的には俺のやり方なんですけど、まあこれ自動回復のこういうやつとか入れないで、でしかもなんか SJ って戦闘中回復アイテムとか使えないんで、こういうのもね超治癒強化とかも意味ないんで、でこういうのを、まあ、入れずに回復したい時だけ回復系のソードスキルを打つっていう感じで、で俺の場合なんですけど、まあ、このスキル自体回復効果があって、しかも全体攻撃なんですよ。
で、これ最初これにしてはいたんですけど、ちょっとあまりにもモーションが長すぎるんで、これ打って回復したとしても、これ結局モーション長いから、この硬直の間にまあいろいろ攻撃とか食らってしまったり、まあもしキラーモンスターが急に来て死んだら困るんで、ちょっとこれはまあ抜いて、とりあえずまあ全体攻撃なんか適当なのないかなと思ったら、まあこういうのがあったんで、まあとりあえずこれに入れたっていう感じですね。まああとは片手直剣以外だと、両手槍の、まあ、回復の、まあ、モッドの、効果とかあるんですよね。まあこういうやつかな、このスキル命中値 HP を2000回復とか、まあそういうのがあるんで、まあ突属性が弱点の敵の、まあ、SJ が開催したら、まあそういうのもまあいいかもしれないですね。なんかその複数体に当てて、自分がゾンビ状態じゃない時にね、まあ一回バーストをクッションで挟んでもいいかもしれないですね。あのバーストスキル打つと、次に打つスキル1回分くらいは無敵状態がちょこっと続いてるんで、まあそういう無敵時間をちょっとまあ利用したり、まあさっき言った天使アスナっていうね、慈愛の光アスナっていうやつ、HP30% 回復するバースト発動時の効果があるんで、まあそれで回復してもいいですけど、であとは回復効果っていうとですね、まあ槍のコネクトスキルがあるんですけど、例えばまあこういうやつ、こういうやつで自身最大 HP の 4%、8%、12% って回復する効果で、でこのコネクトチェーン効果も当たった分だけ効果が発動するんですよ。ただその打ってる間にその自分をゾンビ状態にされたらまずいんで、これはちょっと、まあ、使わない方がいいのかなって俺は思いますね。コネクトってやっぱ打ってる間ちょっとあの敵の攻撃食らいやすいんで、まあ、頑張ってね避けるテクニックとかもあるんだけど、それでもちょっと避けきれないこととかもあったりすると思うんで、まあ、例えばですけど、まあ、槍のあのソードスキルでその例えば回避率 100% になるようなスキルとかあったらいいんですけど、そういうの確かまだなかった気がするんで、全体攻撃でそういうのあったらね面白いですけど、ない、今のところないかな、この動画撮ってる時点では。だから、まあ、こういうコネクトで回復するものよりかは、まあなんていうの、一撃ですぐに回復できるものがいい。まあやるとしても、まあ、例えばソードスキル1発目2発目みたいなのをわざと外して、そのオートタゲ追従みたいな設定を外して、で2発3発あたりだけ敵に当てるとかね。だからその一撃ですぐ回復できるやつ、まあ、さっき言った、まあ、このスイッチで使用し命中時 の, あの こういうさ回復の効果とか、あとはその、まあ、槍でもそうだよね、まあ、槍でもあのこういう一撃で回復が発動するやつ、なるべくこういうので、まあ、すぐ回復、ささっとね回復するのがいいと思います。ゾンビ状態また食らったらあかんので。でちなみにですけど、そのゾンビ状態の時にその宝箱を開けてしまうとですね、あの宝箱、まあ、あのたまにフィールドに発生することがあるんですけど、宝箱たまにね、あの自分の HP を回復する効果みたいなのが、あとパーティーメンバー全員にね付与されてしまうんですよ。徐々に回復するバフみたいなのが。でそういう宝箱を、その何の相談もなしに取ってしまうとですね、あの回復バフでどんどんね、そのゾンビ状態で回復バフがついて、自分の HP がどんどん減ってしまって、残り HP1 になってしまったりするんですよ。回復アイテムも使えないしで。だからもし、まあ、ボイスチャット VC とかしてるんだったら、そのパーティーメンバーに、まあ、宝箱取っていいですかとか聞いてもいいのかなと。まあ、ただその宝箱を、まあ、どのパーティーもそのトロフィーとか守りきれずに、まあ、泥仕合になってその逃げ回ることになることもあるっていう話をしたと思うんですけど、まあ、そういう時は、その、例えば宝箱を取って、あの、なんていうの、逃げ回ってるうちにゾンビ状態が、あの、制限時間終わって、なんていうの、解除されると思うんで、そういう時は、まあ、余裕あったら宝箱取ってもいいかと思うんですけど、ちょっと、あんまり慣れてないと、本当に宝箱とか取る余裕とかないと思うんで、精神的に。
あと技巧的にちょっといろいろねきついと思うんで、まあ、そんなことしなくてもね、まあ、本当に完全に逃げ回ってれば攻撃とか食らわないと思うんで回復とかも必要ないかもしれないですけど、まあ、ただ本当に残り HP がわずかすぎるとちょっとなんかの流れ玉とか急に当たったりする、流れ玉というかモブのわけわかんない攻撃が急にどっかで当たったりとかもあるんで、まあ、そういうのが気になるときはもしかしたらあのなんていうの宝箱開けながら逃げてもいいのかもしれないですね。で、タゲの、編成なんですけど、俺はこういう編成のなるべくその、あの敵のヘイト集めやすいっていう効果をなるべく、まあ、入れてます。これはあのバーストパック片手直剣で入ってたんで、まあなんかたまたま持ってた。でこれは多分みんな持ってんじゃないかな。一層のメインストーリークリアで確か、まあ、もらえたと思うんで、あとはたまたま持ってた縦傷とかね、まあ、なるべくタゲスキルをいっぱい入れてますけど、まあ、スイッチ枠は、まあ、一応ね回復の効果が入ってるモッドを入れてますけど、まあなんだろうな、なるべくやっぱタゲスキル多い方がやっぱ取りやすいのかなと思ってて、まあこれはちょっと、まあ、地味にモーションが長いんで、まあ、使うことはないと思うんですけど、まあタゲスキルね、まあこういうやつとかね、そのまあこういうやつとか、まあ、2枚入れとけばまあスイッチ枠は他のスキル入れてもまあタゲスキル打っていけるのかなって思いますね。ただまあ、他のチームとのタゲの奪い合いとかになるともっといっぱいタゲスキルある方が、まあ、いいと思う場面ももしかしたらあるかもしれない。いやこれについてはそんないらんだろっていう人もいるかもしれないで、まあ、そこはちょっと賛否両論あのそういう分かれるかもしれないですけど、俺はなるべくタゲスキルが多い方がいいのかなって思います。まあ、それかまあ回復系のまあスキルがまあ他にあるならその1枠分をね、こういうやつの1枠をまあ回復に変えてもいいのかもしれないですね。あとはどうなんだろうな、まあなんかあんまり意味ない気はするけど、こういう回避率、パーティーの回避率が上がるスキルも存在するんで、まあこういうやつね、まあ使ってもいいかかもしれないですけど、まああんまり入れな、まあ入れないかな、うん、基本入れないと思います。でモブ狩りに関してなんですけど、ねモブ狩れば狩るほど他のチームの方に行くモブがどんどん強くなっていくっていう仕様があるんですよね、この SJ っていうゲームが。なんでまあモブ倒せば倒すほど、まあ、なんか他のチームが死ぬ確率高くなるんじゃないかなと思って頑張ってやるかもしんないんだけど、めっちゃ強いパーティー相手だとあんま意味ない。なんかね、結局それで強くしたとてすぐに狩られて終わるか逃げ回られて終わるか、まあそう、どっちかっていうか、あんまりどっちどう転んでもあんま意味ないっていう感じがするんですよね。まあこれに関しては本当にいや違うよと、いっぱいモブ狩りまくったら有利になるよとかそういう人がいたら教えてほしいんですけど、強いパテ相手だったらマジで意味ない。例えば昼間とかあんまり人が集まんなくて弱いパテとか一人だけのパーティーとか一人だけ弱い人だけの一人だけのパーティーとかあったりして、まあそういう人が来るときはモブとにかく狩りまくるとなんかそこで死んじゃったりとかしてちょっとかわいそうなんですけど、まあそういうこともあって、まあでもね、まあ、負けたら負けたでポイントがもらえるんで別にまあいっちゃいいんですけどね。なんかそのね始めたてっぽい弱い人がさすぐやっぱやられちゃってちょっとねかわいそうだなって思うことはまあありますね。まあそれはちょっとね運営のマッチングの仕組みに仕組みをどうするかっていう運営がねどうするかって話なんで、まあ今どうなんだろう、マッチングの仕様がちょっと変わったらしいけど、この SJ 第2回目はねまだちょっとあんまりやってないんでよくわかんないですけど、
だからこの道中のモブ狩りに関してはまあ序盤に暇だったらやるかなってくらいだけど、うん、これ勝ってるうちにね攻撃食らってなんかゾンビ状態にされたりとか、ね、めんどいことがあるんですよ。なんか麻痺にされたとかちょっとめんどくせえことになることもあるんで、まあ、基本モブ狩りとかしないんですけど、まあ状態上耐性スキルをね動けなくなるやつの耐性だけ俺はつけてるかなっていう感じで、でそれでもやっぱ厳しかったらまあその毒だったら毒の耐性とか軽減とか入れる感じで、まあ、俺今回は、まあ、多元性では、まあ、麻痺耐性と毒ダメ低下 100% を入れてますね。でこれ貫突してて麻痺耐性が 70% と、まあ、麻痺耐性に関してはまあ持ってない人もいるんでこれは 100% にできるかどうかちょっと人によるというかって感じなんですけど、まあ麻痺耐性できるだけ、まあ、積みたいっていう人はまあこういうのとか、まああとはまあ 50% を超えるぐらいになるくらいなんですけど、まあ縦の、バフスキルでこれか、パラライズガードっていうもんがありまして、麻痺耐性にバフっていうのがあるんですよね。60秒間自身の麻痺耐性が 25% 上昇と、でこれで 25% 上がる、そして、これで 30% 上がって合計 55% と、で指輪頑張って作ればまあこういう 10% 増えて、まあ、65% とかには、まあ、頑張ればできるのかなっていう感じはしますけど、やっぱオーダーさんの麻痺耐性がないとちょっと 100% にするのは現状不可能なのかなと思います。まあ、なるべく、まあ、モブ狩りしやすい、まあ、今回は残属性弱点の敵なんで、まあ、こういうお茶会アリスとか、まあ、入れたりはしてますね俺はですけど、まあ、基本のそのモブ狩りしやすい強力なアビリティ、歴戦、片手直剣のモッドスキル使う場合はこういう歴戦、攻撃パーセント上がるやつで、ライトマジック防御パーセント上がるやつとか、まあ、なるべく入れるようにはしていますね。あとなんでこれ入ってんだ、あ、噴光か、回復がダメージになるっていう話をしたと思うんですよ、ゾンビ系で。ただこれで覚醒で状態異常回復っていうのがあるんで、まあ、これワンチャンいけるんじゃないかなと思うんですけど、まだちょっと試してないんで、これ覚醒するとゾンビも状態異常じゃないですか。これで状態異常解除しつつ、この、アクト3っていうスキルですね、これで、回復していくっていうのがもしかしたらできるんじゃないかなっていうことで、まあ、活用しようと思ったんですけど、まあ、うまくいくかどうかちょっとまだ試してなくて分かってないんで、まあ、後で試してみようかなと思います。さらに、まあ、これ非属性なんで、一応ねこれが非属性で、これのまあ、バースト条件残飛飛っていうのをちょっと、まあ、満たすのにちょっと使えるかなと思ったので、まあ、ついでに、まあ、噴光も兼ねて入れてるっていう感じなんですけど、まあ、このバーストは本当にやばいなっていう時、キラーモンスター来た時とかやばいなっていう時に、まあ、回避するように、まあ、これ使ってるっていう感じですね。まあ、大体そんな感じですけど、まあ、基本的にはタゲ編成と、まあ、モブ狩り編成っていう形にはなるのかなと俺は思います。どうなんだろうこれ、俺まあ大体ちょっと俺の中では大体で説明したと思うんですけど、ちょっとこれでなんか、まあ、俺の説明でなんかこう、それはなんかそのやり方微妙なんじゃないのとか、もっといい方法あるよとか、まあ、そういう、まあ、意見もなんかある気がする、わかんない、あるのかな、わかんないけど、俺の中ではまあ今説明したやり方がいいなって思います。まあ人によってねやり方いろいろあると思うんで、まあ、自分が一番いいと思ったやり方っ
てやるのがいいと思います。ただやっぱパーティーでやるんだったらそのパーティーメンバー全員が納得するやり方がいいのかなって、その一応チャットできるんでね、パーティー組めばでチャットで呼びかけてこういう方法がいいんじゃないかなとか呼びかけたり、まあ呼びかけずともみんなその暗黙の了解でなんかみんな息ぴったりになるんだったら全然それはそれでいいと思うし、でまあなんか自分の思った通りの動きをパーティーメンバーがしてくれなかったとしてもね、あんまね怒らないであげてほしいです。もう知らない人とかもいるんで、まあそういう時はね全然ね、あの優しく教えてあげればいいだけだし、あのあんま怒ることないんじゃないかなってなんかってもね思います。うん、まあ、大体そんな感じかな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録していただけると次の動画作りのやる気が出ます。ではまた。